は全部出したけど、トイレが見当たらない。トイレ捨てたかもな。これ引いてたっけ？これだっけ引いてたの？ないの、トイレがないんで見当たらないんですよ。これを入れるの？じゃあ説明してください。お願いします。どういう風になるの？あ、上が底が開きます。入れます。あ、そうですか。下は本当はこう2枚こうやって引いちゃった方がトイレとかも絶対。はい、じゃあ上持ってきますか。お家が完成しました。とりあえずこんな感じです。
めちゃくちゃ気に入ってます。じゃあのお家完成しました。じゃじゃーん。ここがおトイレになります。猫の形の可愛いです、ね、食事どころです。マットレスは交換できます。でここがリラックスコーナーです。マカロンのクッションかわいいですね。で3段目は寝るところです。夏なのでクールマットを敷いてあげました。これはここから開けられます。でこれを閉めれば出来上がり。ゆったり静かに過ごせると思います。でこれはファイルクリップでこうやって留めました。突っ張り棒です。カフェカーテンになっているのでこんな感じです。